A 級ジュニアコピー第12話世界ビジネス授業前半ジュニアコピーライター A 級レベル第12話を開始します。今日のテーマは世界ビジネスです。今回も授業が長くなったので前半と後半に分けます。今日は授業前半をシェアします。今回のテーマは僕が好きな楽しいテーマです。今回は海外ビジネス法で海外でどうやったらビジネスを展開していけるんだろう。海外進出したい、世界規模でビジネスしたいとか、日本国内だけでなく海外で事業展開してみたい人向けです。そのためには海外でビジネスするマインドセット、テクニック、細かい文化が違うので、そのあたりを知っておかないとまずいです。海外進出してしっかりと全く違う文化、全く違う風習、全く違う言語、いろんなことが日本とは違う場所で成功するという方法を学ぶ必要があります。それを僕が教えていきます。今回もQ&A 形式で行います。すべての質問と回答を取り上げるには莫大な時間とページが必要になってしまうので、僕、投稿者の好みで質問を選びました。質問1、ビジネスを海外で展開する際の注意点。ビジネスを海外で展開する際、どのような点に注意をすべきでしょうか。このビジネスを海外で展開するというところで、まず考えるのがパターンです。今、既存のビジネス、日本のビジネスを海外に持っていくというパターン、海外支店を作るとか、同じことを現地に持っていて、現地でやる。次に、今の既存のビジネスを単純に翻訳か何かして、現地の人に発信する。今やっていることとは全く別に新しいビジネスを作る。どの商品、サービスをどの国で、どのマーケット、ターゲットに向けてやるのかということも考えるのです。単純に今やっていることをビジネスの場所を変えてマーケットは同じというか、日本人に対してやるとか、いろんなアングルがあるんです。お客さんを誰にするのかは最初に考えます。僕たちで言うと南米に行っています。南米で海外ビジネスをやっているんですかって言うと、海外移住しているだけであって、マーケットは変わってないんです。お客さんは日本にいます。だから、海外でやっているというより、海外のオフィスにいるだけです。税金の理由とかいろいろあるわけですけど。だから、お客さんを誰にするかはまず考えます。そこを曖昧にしている人が多くて、俺は海外進出するって行って台湾にいて同じことを日本人にやっているだけで海外進出というより引っ越しじゃないのと思ったんですが、でも本人は海外進出と言ってるんです。お客さんを誰にするかで定義は変わってくるんです。日本国内にいた状態で海外の人に商品を売るのは定義的に海外進出になるんです。なので、海外進出とは何かという定義をしっかりしていくことが必要です。僕自身の定義は何かというと、海外でビジネス展開するとき、僕が一番目に考えているのは、お客さんを外国人にするということです。お客さんの市場を変えることです。僕たちで言うと日本人でほとんど東京の人なんですけど、東京の人たちがマーケットですね。大阪の人もいるんですけど、ほとんど関東に集中しているんで、基本的に関東ビジネスをやっているんです。でも、海外ビジネスやるって言ったら、インドのこの町の人たちに向けて売るということをやる。それが僕にとっての海外ビジネスの定義です。だから僕は国だけじゃなくて地域も特定してくると思います。多くの人って国単位で考えてしまうんですけど、僕は町というかシティというか、そこでターゲットを絞るということを考えます。どういう年齢層で、職種で、性別で、どういう人たちにビジネスをやるのかまで考えていくと思います。誰に向けてやるのかを考えます。そこからスタートします。ターゲティングというか、お客さんを絞ります。海外ビジネスをやります。
誰に何を売るのって聞かれた時に、香港人にこれを売ります。香港人のどんな人？いや、香港人です。香港人にもいろいろあるでしょ。香港人全員です。それはありえないでしょう。日本人全員にはありえないわけだから、香港人全員もありえないでしょう。日本国内でもターゲットを特定します。スピリチュアル系で男性の40代サラリーマンで収入はこれぐらいでってありますね。ターゲットは必ず絞る必要があります。海外ビジネスも同じで、香港のどの性別で年齢層で収入で職種でどういうジャンルなのって、それはまだ決めていない。いや、まずそこでしょうということです。まずはターゲットからスタートすることなんです。一番簡単なのが、今日本で既存のビジネスがある人はターゲットにしているお客さんの層と同じような人を選ぶべきです。私たちの場合、関東の人で年齢はこれぐらいで、こういう系の人たちを相手にしてますってあります。だったら僕がインドに進出するとなっても、インドの中でも東京に位置するような町に絞って同じような年齢層、職種、層に分けてやり始めた方が簡単です。大体分かっているというか、違うようで似てるで、僕ならそういう入り方をすると思います。そうじゃない場合は、どういう人をターゲットにするのかをすごく考えます。だから国よりも人を見るんです。誰に売るかということ。それが分かったら楽なんです。現地に飛んでターゲットになるお客さんたちと100人であり、数百人であり、実際に会って話してみるとか、言語がわからなかったら通訳も必要ですがね、お客さんを知ることから僕はスタートします。極論言うと、その人と結婚するぐらいです。その層の人たちをお客さんにするなら、親友になったり、結婚したり、体の関係を持つくらい、それぐらいやらないとわからないんです。そこからスタートします。こういう世界観で、こういう悩みと恐怖と欲望があるんだと理解するまで現地に滞在します。それは重要なこと。みんなここをスキップするんです。海外ビジネスやるぞと言って国全体で考えて人を見ず現地人と絡んでいなかったりターゲットじゃない人と絡んだりする。海外でビジネスをやるのは戦場に行くみたいなものなんです。息抜きどころかピリピリしてくる。本気でやらないといつ騙されるか、いつ寝首をかかれるか、いつひどい目に遭うかってわからないんです。それぐらいシビアに考えて根っこからリサーチしないといけないという思いでやるんです。でも多くの人は面白半分でやってるというのを感じます。そういう気持ち面でもビシッとスタートした方がいいし、自分が狙っている国の現地人もそうだし、狙っているお客さん層もしっかりと触れていかないと絶対失敗すると僕は思います。その点の覚悟が重要だと思います。質問4、心理機能やエニアグラムによる向き不向き。心理機能やエニアグラムによってこのタイプの人はこの国に向いている、この国には向いていないといった向き不向きはありますでしょうか。向き不向きはあります。これもいろいろあって、それぞれの心理機能の人がこの国は住みやすい、この国は住みづらいというのが結構違うんです。特定の心理機能の人がやたら多い国も結構あるんです。この国はやたらこの人が多いとか、日本で言うと ISFP が一番多いんですよね。ISFP と ISFJ が一番多いと言われていて、いろんなデータを見たら結構変動はするんですが、全体像を見たら ISFP が一番多いんです。韓国はちょっと違っていて、中国とかアメリカも若干違うんです。そんなに大きく変わらないんですけど、逆にこの国で 0. 何%の人がこの国で 50% というのはありえないです。それには意味があって、少なくて OK というか、多かったらまずい予感がするような心理機能の人も多いです。結構国々で違います。でもそんなにすごく違うわけじゃない。心理機能、エニアグラムでその国に住んでいる人たちでこれが多い、少ないというのも一つのファクターです。国に関して気候をやたら気にする人もいます。気候で見てこの国が心地いいというのもあると思うし、興味タイプでも
人タイプとモノタイプ、場所タイプの人だと、この国いいな、この国嫌だなという差が生まれてくるんです。だから向き不向きは自分で決めたらいいと思います。合う合わないは感性で自分がわかると思うのです。僕、常に思うが、最終的には自分の感性で決めたらいいと思うんです。よくビジネスでどの国がいいですか？インドですか？中国ですか？アメリカですか？とか聞かれるのですが、好きな国にしたらいいと僕は思ってます。どんなにチャンスがあって経済的に伸びる国であっても、生理的に嫌だ、住みたくない、この国の人たちも嫌いという場合は絶対にうまくいかないんです。僕が思うのは、ビジネスで成功しなくても住みたいという国であれば長続きする。それをもとにビジネスをやっていったらいいと思います。チャンスを追いかけるというより、自分の感性に従って進んだ方が良いと思います。でも、チャンスで選ぶ、合理的に思考で選ぶという人、感性なんてないという人は、僕が思うのはインドです。ずっと繰り返しているんで定着してきていると思うんですけど、インドはチャンスがあると正直思っています。最終的にはアメリカのハリウッドもなんとなくつまらなくなってきている感じがするのです。僕はもともとすごく映画好きで、ハリウッド映画を死ぬほど見ていた時期があるんです。子供の時から映画好きだったんです。そんな映画あったんだっていうマイナーなやつから見ているんです。だからすごく好きなんですけど、最近少しずつつまらなくなってきています。僕の興味が薄れていると思った時期もあったんですけど、そうではなさそうな気がしていて、なんとなく価値観に飽きてきたというか、ハリウッド式の価値観が飽きてきたんですよね。僕が飽きてきたということは、みんな飽きてきているんです。僕10年単位で早いんで、みんな飽きますよ。ハリウッドの価値観。なんか同じというか、新しい発見がないんです。逆にポリウッドでしたっけ？インドのハリウッドと言われる映画界が面白くなる気がしています。世界が全く違うんです。インド人とか面白いんです。インドに着目するのはエンターテインメントでもビジネスでも面白くなるだろうと思います。だからちょっと着目してみてください。住みづらいらしいですけど、僕も住みづらいとは思うんですが、住みづらくても先進国の人たちが集まってきたらサービスも向上し住みやすくなりますから。だから今から入っておいた方がいいんじゃないか、そういう感じがアドバイスです。質問後、海外ビジネスで失敗、挫折しやすい人の特徴。海外ビジネスで失敗、挫折しやすい人の特徴をお教えください。さっきもちらっと話したんですけど、追加するなら短期的に考えている人です。日本国内でもそうなんですが、物事って必ず時間かかるんです。特に海外で右も左も文化風習もわからないところでコネもない状態でスタートするのであればさらに時間かかりますから、形になり始めるのに最低10年は見た方が良いと思います。一般的に成功と呼べるのは20年かかると思います。海外では特に日本国内でも5年10年かかりますから、海外だと倍かかると思った方がいいと思います。10年ぐらいは普通に苦労すると思うし、成功したのかなとなんとなく思うのが20年です。本当に難しいんですよ。大きなことをしたり、自信家になってどうこうってスタートするのは簡単ですけど、実際難しいです。企業で働いていて、バッグを持っていて、責任がない状態で大きなことを言うことはできるかもしれないけど、ゼロから自分でやるのは土俵が違いますから、すごく難しいと思った方が良いと思います。失敗、挫折する人は焦っているし、短期的に考えているし、簡単に考えているんじゃないかと思います。海外ビジネスは20年かかるということ、それでもやりたいというのは特殊な情熱だと思うんです。それくらい考えないといけないです。僕自身、不動産を始めましたね。もうやらないと現時点では決めているんですけど、なんでやったかというと、不動産で成功するぜとかではなく、その時の気持ちは単なる波動水探しだったんです。
波動水を手に入れたいというか、水にこだわっていたんです。だから世界中のいろんなところを波動水が出ると思っていた場所にいて湧き水を見ていたんですよ。その流れでスタートしたんで、ビジネスというより水に対するパッションです。その時期すごく体調が悪かったんです。藁にもすがる思いというか、特殊な水があれば良くなるんじゃないかみたいな個人的な理由もあったんです。だからそういうファクターが重なっていないと続かないと思う。個人的な理由とか主観的な理由とか、単純にビジネスでどうこうという結果を出したいとかではなく、そういうパッションがないといけない。だから海外ビジネスやるときに数字がどう、こういうふうにしてお金を稼ぎたいも大事ですけど、それ以外にもなぜやりたいのかを追求した方がいいです。儲かっても儲からなくてもやる意味があると思っていることをやる。そうしたら失敗はしないんじゃないかな。どういう結果が出ても失敗にならないから。パッションがあるからね。なので単純にお金儲けとして考えている人は挫折すると思います。他に海外ビジネスというところに特化した失敗挫折は、現地通訳を信用するターゲットとするお客さんと全然絡んでない、その人たちを分かっていない、距離が遠すぎるの原因です。あと、軍資金を使いすぎる人です。僕なら軍資金はできるだけ小さくスタートします。どんな感じかというと、あなたが日本の醤油をインドで売りたいとしますよ。じゃあ工場を作ってとかじゃなくて、日本から醤油を10本持って行って、それを現地の人に、レストランにいて屋台とかでご飯食べている人に、これ使ってみてよって声かけてみて、なんでカレーに醤油かけるんだって言われたら、いいから食べてみて、あれ美味しいっていうところからスタートするんです。だから一人からスタートする。そこで工場を作って、ああだ、こうだって格好つけて大きなことをする人は、資金使う人は失敗すると思います。自分で現地にいて一人ずつあなたが伝えたいメッセージとかサービスとか商品を伝えていく人は成功すると思います。